寒い夜の自画像きらびやかでもないけれどこの一本の手綱を離さずこの陰暗の地域を過ぎるその志明らかなれば冬の世を我は嘆かず人々の焦燥のみの悲しみや憧れに引き回される女らの花歌を 我がささいなる罰と感じ、が我が皮膚を刺すに任す。よろめくままに静もりを保ち、いささかは義分めいた心地をもって、我は我が怠惰をいめる。寒月のもとを行きながら。陽気で淡々として、しかも己を売らないことをと。 我が魂の願うことであった「恋人よその悲しげな歌をやめてよ」「お前の魂がイライラするのでそんな歌を歌い出すのだ」「しかもお前はわがままに親しい人だと歌って聞かせる」「ああそれはいけないことだ」 降りくる悲しみを少しも受け止めないで安易で架空な有頂天を幸福と感じなし自分を売る店を探して走り回るとはなんと悲しく悲しいことだ神よ私をお憐れみください私は弱いので 悲しみに出会うごとに自分が支えきれずに、生活を言葉に変えてしまいます。そして硬くなりすぎるか、自堕落になりすぎるかしなければ、自分を保つすべがないような羽目になります。神よ私をお憐われみください。この私の弱い骨を、温かい取れもロで満たしてください。 ああ、神よ、私がまず自分自身であれるよう、日光と仕事とお与えください。